平の小次郎正門が娘さつき姫と申す者にて候。されば父正門は坂東八カ国を手中といたし、自ら親王となりたるも、都より使われし討伐の軍勢、また下野の国の藤原の秀里、さらには一族貞盛のために、その神明を打ち止め上げられし候。天道人を殺さずとはざれ言にて候か。あら無念なり。されどあれ女の見なれば、父の恨み晴らすすべもなく、よって日頃より信心いたす鞍馬木舟の宮代に、三七21日の参籠なし、指より数えてみるなれば、ちょうど今宵が満願なり。されば一年込めて祈願をいたし、新たかなる妖術を授からばやぞとは思うなり。
に通じたるあらうらしやついに妖術を授かりたれば、これよりはなお滝夜叉姫と改めて下総の国は相馬の城へと立ち返り、あまた弟子さんばかり集め、知恵陳正門の恨みを晴らさん望んなり。そもこのところに住み入れたる者は、都において怨霊の学をもって朝廷に仕え立て祀る大家の中将光国と申す者、またこれなるは山城の三成と申す者にて候。さてもこの度平野正門が娘さつき姫、怪しげなる妖術を得得なし、なお滝夜叉と改め下総の国は相馬の城へと立てこもり、数々の悪事を働くこと数知れず、よってこれを成敗せよとの勅命になれば、より下総の国は相馬の城をばさし、曽川やぞと思うなり。Happy
がほどもなく下房の国にもつけたりと覚えて候。我が今一匹相馬の城をばさし曽川やぞと思うなり。滝夜叉姫殿に仕え申すやさまるはまた雲丸と申すものなり。あればこの度都より親の中将光国が我らが主滝夜叉姫征伐のためはるばるこれなる相馬の地にと立ち向かったとけけを呼びたなればこのよし軍上をつかまつるべく道をばいそがんぞと思うな。
ほどもなく、あや滝夜叉姫殿の館にも着いたと覚えて候。あればご中心が深松ら滝夜叉姫殿に言上申して候。何情何事にてあ候。あればこのため都より親の中将光国が君征伐のためはるばるこれなる相馬の地にと立ち向かったとけけを呼びて候。なんと親の中将光国が我を討ち取りに来たると申すか。さればやさ丸に雲丸いざ合戦の用意ないたすべし。やつらを相馬に葬り去ってくれようぞ。ほどもなく絵人見えしは相馬の城とも見定めたり。あれば我先陣切って乗り込まん。
命をくぞ受けたまえ。なんとからは大家の中将光国なり。なんとなんでこの城をばねじろといたし。藤を働くこと数知れず。よってこのところにおいて討ち取ってくれん。覚悟いたしそうだついに光国に現れたるか。飛んで火にいる夏の虫。夏の虫とは何時らなことだ。荒き船を神より授かりたる妖術をもってこちらは帰り討ちに出してくれん。さらばやさ丸に雲丸あたりに気をつけ油断なく。あれば立ち会い勝負だ。いた
続く限り戦う。
ちの妖術今破れたり我得したる妖術も今陰陽の霊術の前に破れしかいかに父上いかに父上されど我平の正門が娘初木姫なれば親より授かりたるこの命ある限り視力を尽くして戦わんがいかに。